次に、エスコンフィールドがあるんで、まあ、その前にみんなで集まってできる練習だということなんでね、一番最初はランナーなしで、こう次ランナー二塁っていう時に自分がどんなバッティングをするかっていうのを考えてください。はい、ワンアウトランナー一塁。悔しい、成功でありがとう。ナイス、レイちゃん。オーケー、ラボ。次は俺投げるので、自分がやったことない守備を練習するのも一つなんで、その時にどう周りが動いてるかも大事だし、自分がどう動くかもすごく大事なので、自分でちゃんと考えてカバーリングであったりとかバックアップであったりとか自分で考える。さすがに3打席は無理だからな。はい、え、1打席3球打ってくれ。3球伝説のピッチャーよ。ナイスよ。ごめん、ちょっと前だけど。はい、はい、オッケー。おお、おお、伸びる。え、大丈夫。はい、待っていきます。おう、いいバッティングや。おお、いいわ。オッケー、おー、ナイスバッティ。いよいよ。はいよ、よろしく。外野のいい練習になるな。ナイスバッティ。はい。ライト。いいよいいよ。オッケーオッケーオッケー。ボールが上がってるっていうことは捉え方がいいってことだからな。もう一回。いいね、悪くないよ。おーさー、いいカット。まっちゃん。オッケー、オッケー。はい、はい、はいよ。いいボール。いいボール。はい、負けようね。はい、負けようね。球が良すぎるか。フレーフレーフレー。ナイスナイスナイス。ナイスナイスナイス。バッター粘ってるな。こんなに粘られると思わなかったな。うわ、バッター粘れ。何が気立っていってるな。ありがとうございます。おおおお、はいよ、頑張れ工藤。はい、じゃあ Thank you.
おい、いいぞナイスショット。サード前。OK。はい。はい。ナイスオーバー。あは。いいよ。間に合う間に合う間に合う、大丈夫。行きました。はい。おいおいおい、はい、オッケーオッケー、いいぞ。おい、こっち声出して声出して、おいおい、オッケー、よへー、ありがとうございました。いいえ、はい、大吉ちゃん、あ、ごめんなさい、交代5人、5人誰でもいいよ、ありがとう。ファースト、ファーストだけ、いいよ、いいよ。打ちづらいです。いや、打ちづらいっすね。腕の振りより球は来てるんですけど、なんていうか球速は来てないから結構ギャップなんですよね。だから一球そのボールをちゃんと見ないと、タイミングだけで打ち行こうするとやっぱあのサイコとか、あの最初の秋田みたいに変な空振り早く振っちゃうみたいな、早く振っちゃってるんですけど、僕らからしたら結構球来てるんでギャップなんですよね。腕の振りよりボールが来るというか、僕らも真似ばないといけないところですね、そこは。はいよ、大吾、はい、いいな、あれをしてオーマンカント、あれオーマンカント、飛ばして、はい、バレ、あー、ナイスカバー、ごめん、動け動け、うわー、メイチュー早っ、はいはい、よろしく、どんどんしよう、いいスイング、いいスイング、本当に。いいスイング、いいスイング、いいスイング、はい、ラストです。いいよ、いいよ、うまい、よいしょ、ああ、はい、出しまって、はい、待って、はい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 、気合い入れるぞ、惜しい、はい、うわいい、はいよ、ナイスアテクだぞ、
オッケー、あった、はい、おー、ナイスファール、これナイスファール、いやいや、おい、おい、あったあったあった、ナイスストップだよ、ナイスストップだよ、あー、はい、おーおー、あー、疲れ、おい、短く持ってんだよ、いいんだよ、もう来てよ、おい、おい、頑張れ、おい、おい、次が当たってる、当たってる、おお、タイミング取るのうまくなったな、どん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 できなくなってくるよ、このままで回してあげるよ、後ろまで回してるよ、回してるよ、ネクストでどっちが勝つかよ、後ろの道が、おっしゃ、ナイスライ、ナイスライ、ラスイチ、ラスイチ、オッケー、はい、フライはいいよ、フライは、はい、はい、カイト塾、打つ前にカイト塾一回入ってきて、もう出せばいいよ、あ、そうだな、一応打てそう、うん、もう一回、もう一回、もう一回、前行かないよ、前行くね、よし、お、いいよ、いいよ、いいよ、ブンって待ってるよ、うん、ここで逃げんならあかんけど、ここで緩めすぎてもこう、ブロンブロンになっちゃうから、しっかり打つ瞬間は緩めない、打つ瞬間は緩めない、よし、で力んでこうなっちゃうから、まるでくボールをこう見てあげる、はい、はい、ここで、ここで力入れるんだね、そう、ラスト待った、ラスト待った、はい、上がれ、止まって、また上がってるぞ、よし、まだ上がってるよ、構えね、上がってる、そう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 、いい構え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 、ほら、はい、ほらよ、はい、はい、はい、そう、そう、ノーやる、はい、最後ピッチャーに全部打ち過ぎやるわ、あ、そうだ、はい、はい、よいしょ、おー、そう、引いて、よいしょ、おい、そう、そう、やったー、パパいいぞ、やったー、さあピッチャー、パパあげるよ、パパあげないよ、長いラスト、カイト君のアドバイス1個書いただけでマジでスイング当たるようになったっす、僕いいバンドをしてるんでボールはいつも見えてるんですよ、だけど体ついてこないっていう感じだったんで、いいコンタクトしてる、いいコンタクトでいかせるようなスイングしてきて、いくぞー、おー、ナイスバッティ
これエースあるな、セカンド。ラスト。あるあるある。あー、はい、お疲れ。はい、お疲れ。はい、お、終わり。イエー。あの三遊間打ったじゃん、甘いところ、ちょっと真ん中辺の、あれ打ったら、ピッチャーよく知ってるやつだとインサイド投げるんで、はい、だからその次は同じ打ち方ってより、はい、今度インサイド思いっきり振るとかっていう風に変えていってもいいか。もしくはまっすぐ打ったら次は変化球とか。そう、嫌じゃん、悪いイメージあるじゃん、まっすぐに。そうですね、でその後に変化球のか、変化球か外のインサイドのまっすぐか狙っていければ、バッテリーどっち投げていいか分かんなくなっちゃうんで、はい、その次が確率がまた上がるんで、はい、はい、ライナー打ちて、ライナー打ちて、ヨヘヨヘ、こいつ自分に弱いわ、自分捨てたわ、最後投げるからさ、投げてくんな、気使ってお前も当てに行こうとしたよ、してたね、してたね、メンタルだよ、メンタル、自分のスイングできてない、マジよくない、自分のスイングが、だってお前長い目で見たら小手先で変えちゃったらまた一気に力戻っちゃうよ、スイングが。まあでもしょうがない、分かる分かる、気持ち分かる、気持ち分かる、継続ね、意味なくなってきたから継続ね、あの後輩やで、いやそっからだよ、はい、形もある程度作って、でも実際当たらない人、まあ当てに行くのか、当てようとしちゃって、で今度はそれからまた自分で振るっていうことを目指していく、危ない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 、みんなそうだよ、みんなそう、だからそんなあの気にするんじゃなくて、今自分の段階が上がってる途中だって、はい、ね、そういうふうに考える、はい、いい、ね、ネガティブにとって、ああって俺はやっぱり戻るのかとかさ、そういうふうに思っちゃったら何の意味もない、やってる練習さえなくなっちゃう、意味がなくなっちゃう、はい、じゃあだからそんな全然考えなくてもいいんで、よしよしと、もうまた今度ね、あのまっすぐをしっかりと打てるように、フライ打てました、ああそう、それで打て打てばいい、とにかくフライ打てるように打てるように、はい、ああたださ試合だったら変化球もあるんでゴロになりやすいじゃん、はい、ああだからやっぱり常にこうバットがあったら、バットのグローブのちょっと下を叩く、真ん中よりちょっと下を叩くっていうぐらいのイメージで上げていった方が、実際試合でこう変化した時に対応できる、はい、ね、それは選手を取って、はい、お疲れ様でした、お疲れ様でした、はい、今日はちょっとまあ試合形式というかシート叩きというかね、まあランナーもいる中でというのをやってもらいました。あのそれぞれあのできたこともあるだろうし、できないこともあるだろうし、それはねあのちゃんと次につなげるようにね、あのバスターの構えもしてくれたので、しっかり考えてやってくれてるんだなっていう子もいるし、バッティングでね、まあ自分のバッティング、まあランナーを進めようとするバッティングね、あのそれぞれあったと思うし、それがちゃんとできた子もいたと思いますんで、やっぱり自分で考えてね、何が正しいのか、自分だったらどうするのか、ね、で失敗してもいい、ね、必ず失敗したことが頭に残って、では次はそうではない方法を自分で見出すのね、うん、野球って全て教えてもらうことではなくて、自分で見出してこれが一番自分たちのチームでの最善だというふうに思えるようになった時に、初めて自信を持って試合には臨めるん でちょっと今日の例えばプレーの中でうまくいかないことがあったら、おのおので話し合うとかね、わからないことがあったら聞きに来てくれても大丈夫です、ね、次はね、あの、まあ、練習がこれで終わって次は実践ということになるし、ね、有観客というところでみんなが見てる前でやらなきゃいけないんでね、はい、あの恥ずかしいとかそういうふうに思わないでほしい、俺たちは、まあ、草野球のチームとしてやってるわけで、エラーすることもうまくいかないことなんて当たり前なんでね、誰を意識する必要もない、みんなでね、明るく元気に野球は楽しく真剣に取り組んでくれれば、それで勝っても負けたとしてもそれは最後の結果だから、途中は関係ないんでね、どんなことがあろうとね、はい、みんなで心がけて声出してね、元気のないものは元気を出してね、はい、で打ったものはみんなにちゃんと収穫されて、で送り出す時も帰ってくる時もね、みんな同じね、あのマインドで同じトーンでちゃんとその7回が送れるようにね、みんなで頑張っていこう、はい、な、うん、
それがあの楽しむということにもつながると僕は思うんでね、はい、いいゲームをするためにね、しっかり今日と反省と次への課題を明確にして練習の中で少しでもそれがクリアできるように、そして試合に臨んでいい結果を出せるように頑張ろう、はい、ね、はい、今日は暑い中だったけど、はい、一番疲れたのは多分俺だと思うけど、はい、今日は、はい、練習お疲れ様でした。ありがとうございました。めちゃくちゃ差し込まれましたね、はい、あのなんかあのゆったりしたフォームから来るんで、あのそれぐらいのまあ100キロそこそこの球かなと思うじゃないですか。全然ですよ。解説者の人とかもあの結構数字出てる数字よりなんか速く見えますねみたいな言うんですけど、本当にそれ でやっぱそういう球が打てないとあの元プロの方とかと戦うと思うんで、スコンフィールドの、まあ、あの斉藤佑樹さん率いるあの元プロ選手たち、そういう強いチームといい戦いをしていくためにやっぱ工藤さん今日も投げてくれたと思うんで、すごいいい練習にはなりました、ね、普通に集中して、まあ、打席入れたんで、まあ、そこは本当に試合通り あの今日打てた人が試合でも活躍できると思いますし、あの今日満足いかなかった人は、まあ、僕もあの全ての打席で満足いってないんで個人的にも調整入れて、で本当にみんなにあのこいつやるな、またエスコン終わってからもあこいつちょっと気になるからまだ見てみたいなっていうような風な言葉をいただけるようなプレーしたいです。あの工藤監督 あのケースノックやりながらノックっていうのが僕野球人生で初めてやった練習なんですけど、めちゃくちゃ効率強くて、シートノックだとピッチャーがボールとか投げるとやっぱ外野とかってあの待つ時間が長くなっちゃうんで、あの集中力とか切れちゃったりするんですよ。で熱かったりするからなおさらその切れがちなんですけど、そういう時に工藤さんがノックを打ってくれたことによって、まあ、野手の集中力が切れずに練習を行えたと思うので、めっちゃためになる練習だったと思います。ちょっとまあ今日ピッチやらせてもらったんですけど、まあ、変化球が全然入らないんで、まあ、エスコンまでにあそこを修正して変化球でもカウント取れるようにしたいっていうのがまあ悪かった点かなっていうのと、まあ、良かった点はやっぱりチームの雰囲気は相変わらずもう本当に楽しい雰囲気で、でもまあ真剣にあの勝ちにこだわってっていう練習の仕方なので、そこはやっぱり良かったのかなとは思います。やっぱ二塁のケースとか一塁のケースではやっぱランナーを最低でも進塁させることがその目標というか最低条件みたいなところあったんですけど、まあ、僕カイトさんピッチャー相手でうまくランナー進められなくてキャッチャーフライとかすぐ開けちゃったりしたんで、そこは反省点だなと思って、あとタイミングもカイトさんのアンダースローとかに合わなくて、タイミングがそこの修正も打席の中ですぐできたらいいなって、すごく課題だなって思いました。そうですね、前回の試合ではやっぱりエラーとかしてしまって自分の中で落ち込んでネガティブな発言が多くなったりとか表情硬くなったりとかしてたんで、エスコンまでにもっといっぱい練習積んで、どこのポジションでもいいからスタメン出れるように頑張ってチームの勝利に貢献したいなって思います。そうですね、僕最初の方キャッチャー入らせてもらって、ちょっと今日緑川さんがいたらちょっとキャッチャー教えてもらいたかったんですけど、いなかったんで、ちょっとまあ自分の課題であるキャッチングのところも動かしてしっかり止めるっていうところを意識してやれたので良かったかなと思います。試合になった時のその状況、なんだ一塁になった時に自分はどういう動きをしたらいいのかなっていうのを考えてやったんですけど、内野安打とかでそのかき回せるようなバッターになりたいと思ってたんで、ちょっとバスターしたりとか本当意識してやれたかなと思います。まあ、自分自身も、まあ、センターにいい打球打てたりとかあったんですけど、やっぱりちょっといつもの癖のこねたりするところがあったんで、まあ、そこをちょっと、まあ、Sコンまでに改善点としてしっかり見つけることできたんで、まあ、そこを自主練で頑張っていきたいと思います。まだまだ想像できないような感じなんですけど、まあ、やっぱりでも有観客で皆さんの前でやるからにはちょっと恥ずかしくないような試合をして、あの少しでもみんなあの元プロ野球選手の方たちに食らいついていけるように頑張りたいと思います。あ、ピッチングは良かったです。工藤さんに教わってからやっぱちょっとやっぱ時間が経ったので、だいぶ自分でも個人でも練習するようになって、いろんな人にもこここうした方がいいんじゃないっていうのをいろんな聞いてちょっと取り込んでみて、それがすごい今日はハマった日だったのですごい良かったです。まあ、あんなか試合するっていうのはもうね、自分たちの夢ですから、まあ、最高に楽しめるようにチームを盛り上げながら選手しても活躍できるように頑張ります。
疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。いや、カッソ気になるってお前キャッチャーやってた場面あったっけ？なかったいつつけてんの？これ俺キャッチャーで呼ばれたわけじゃないか。あ、これキャッチャーのあれじゃなかった。キャッチャー呼ばれたわけじゃない、まあ、インタビューか。インタビュー、はい、ごめんごめん、うん、すいません。一回も守ったことないやん。じゃ星派なんで星やっちゃいました。いや思想関係ないからキャッチャー全員星派じゃないからあ、その星じゃないんだ、うん、違うよ。あ、ごめん、間違えました。そうですね、まあ今日やっぱ実際シートバッティングでピッチャーもやったんですけど、ストレートだけやったらやっぱレベル高いカイト君とかに打たれちゃうんで、まあ、それまでにちょっと変化球とかちょっと覚えて、まあ相手もすごいバッターと思うんですけど、まあちょちょちょってかわすピッチングで、まあなんとか乗り越えたいかな小手先で、うん、小手先でかわすピッチングね、うん、はい。まあ、僕はそうですね、まずエスコンで打ちたいですね、ヒット、はいはい、アンダーを、外野の守備もちょっともうちょっと練習してカバーとかも覚えて、明治ちょっと聞いておきたいかなと思います。いや、カバーしてるけどカバー曲めっちゃ出すけどまあ、工藤さんも観客にアピールすること悪くないって言ってたんで、しっかり見せ練習しておきたいなと思います。そうね、見せ分の練習大事やね、うん、僕ら一番ファンサー得意としてるんで、うん、そこも楽しみにしていただけたらなって思います。噛んでるやつは絶対無理噛んでるやつは見せ分できない、まあ、打席に立つ時も、まあ、緊張感というよりはちゃんとこうボールを選んで、ボールじゃなくてストライクのボールはここで打つんだ、これは打てそうっていうのが分かるようになってるのと、やっぱこう落ち着きが前よりは出たことに今日感じることができました。まず人がいるところで野球をすることが初めてで、もちろん緊張もすると思いますし、ですけれども、まあ、ベンチにいる時も試合に出れた時も、まあ、自分にできることを全力でしようというふうに思います。打席に立てたらヒットは絶対打てるようにします。僕たちね、平日もね、お互い集まって練習したりとかもしてるんで、もちろんみんな忙しい中でも集まってやってるんで、本当に、なんていうんですかね、口先だけで、僕たち練習やってますよっていうだけじゃなくて、ちゃんと野球を楽しんで、毎日野球を練習しているので、進化したね姿をぜひエスコンフィールドに応援しに来ていただけると嬉しいです。僕もね、応援されると頑張れるタイプなんで、ぜひ僕のかっこいい姿を見に来てください。お客さんが入って、見てくれる中での野球っていうのはね、まあ、パワフルスピリッツにとっては初めてかもしれないけど、試合っていうことに関しては今までもやってきてるわけだし、自分たちのね力をしっかり出して楽しい野球をやって、最後に笑って終えるようにねすることがやっぱり何より大事だと思うので、ぜひねそうなるように、我々も全力を尽くして、ね、試合に挑みたいなと思います。皆さん、初めて有観客で、パワフルスピリッツ試合をやります。どうか温かい声援を送っていただきたいというふうに思います。彼らは野球が大好きで、野球を愛していて、その中で、一生懸命ね、自分をアピールしよう、野球の楽しさをみんなに理解してもらおうと思って野球をやってくれます。そんな彼らに、声援していただくだけでみんなすごくこうパワーをもらえると思うんでね、ぜひ、彼らに温かい声援と、そして、温かい拍手を送っていただければと思いますんで、僕らも全力を尽くして、勝つために頑張りたいと思います。皆さんもパワフルスピリッツを全力で応援してください。よろしくお願いします。コナミ